ンネル。本日はリクルート新卒1年目の業務内容についてお伺いできればと思います。カチさんにお越しいただいております。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さん、ね、はい、簡単に自己紹介いただいてもよろしいですか。ご経歴も含め、はい、私は新卒でリクルート入社させていただきまして、今現在は中小企業様向けにですねコンサルティングサポートっていうのをさせていただいているのと、あとは大学生の方に対して就活支援の方もやらせていただいているというそんな形ですね。まず新卒入社後の業務内容に関してお伺いできますか。新卒入社した時はですね、基本的には新規営業がメインになります。4月に入社をして2週間ぐらい研修があって、まあ、すぐに配属という形ですね。でそこから電話営業であったりとか、あとは飛び込み営業であったりとか、本当に営業会社みたいな形の業務スタイル でそれで大体半年ぐらいかけて先輩の方々のお客様っていうのを引き継いだりとかをして、新規と既存っていうのがまあ半々ぐらいになるっていうような、そんな形ですね。業務内容自体は、まあ、依頼内容 そのヒアリングであったりとか、あとはスタッフさんのご紹介をさせていただいたりとかで、就業中のスタッフの、フォローですね。あとはまあ事務作業、その契約の手続きだったりとか、そういったものがメインになってきますね。飛び込みもやられてたんですね。ビル倒しっていうですね、ゴリゴリの営業会社のビルに入っても本当に上から下までみたいなそういったのをやってましたね。野村の役も言ってましたよ、ね、あ、そう。どういうトークなんですか。トークっていうよりもむしろですね、顔を覚えていただくっていうのがすごくメインでその人材ってどちらかというとすぐ欲しいっていうよりもむしろ欲しくなった時に一番最初に頭に浮かぶっていうのがすごく重要になってくるので、頭にこう残るためにひたすら飛び込みをするっていうその際のノルマとかってございましたか。飛び込み件数でいうと1日100件とかっていうのを、はい、ノルマっていうノルマ特にこう設定をされているってわけではないんですけど、オーダーにつながるように、まあ、ひたすら新規開拓をしていくっていうような形。次の質問なんですけども、一般的なルートをたどっていくとその後はどのようにキャリアアップしていきますか。業務内容自体は本当に1年目、2年目、3年目とかっていうのはあまり変わらないですね。営業でまずずっとこう進んでいって、で2年目以降に新人の教育であったりとか、まあ、そういった形をします。営業会社なので営業の売上っていうのが高ければ高いほど次にマネージャーになる機会っていうのがあって、早くて30手前にはマネージャーにつける場合もあるっていうのが他の部署に移動したりとか、そういったものっていうのもあるんですけど、まあ、基本が一般的に言うとずっと営業っていう形ですね。新卒からの年収の推移をお伺いできますか。だいたい450とかそれぐらいが1年目になると思います。2年目も別にそこまで変わらずにだいたい500前後になるかなっていうところですね。で3年目からに関してはどちらかというと年人によって上がるっていうよりもむしろミッショングレード制っていう成果に応じて支払われるっていう形が強いので、営業職で600から800万ぐらいっていうのをまあこう推移をしていくっていうイメージだとは思います。でマネージャー職に就くとまあだいたい1000万ぐらいが見えてくるかなというところなんですけど、じゃあそこから上はっていうと別にそこまで上がることっていうのもないので、まあそこが一つのなんかこう天井になってくるかなと思います。600万とか到達する方でだいたいご年齢でいうといくつぐらいの何年目の方なんですか。まあ、だいたい30から35とかぐらいまで。新人ならではの失敗談やしくじりがあったら教えてください。先ほどもお伝えした通り結構飛び込みをするんですけど私自身がその飛び込みをするみたいな感覚っていうのはあまりない状態で入社したってのもあるんですけど、飛び込みをしてでその場で1時間ぐらい怒られ続けるっていうそういったのがありました。正直こうまあ、リクルートだから大丈夫みたいなそういう考えのもと飛び込みをしてたんですけど、全然そんなこともなくて、はいはい、リクルートに飛び込みされるなんて嬉しいだろうみたいないやまあ邪険に扱われることっていうのはそんなないのかなって思ってたんですけど、全然そんなことはなくてずっと怒られてました、ね普通に飛び込みうざいもんねしかも人材の飛び込みって何件も何件もされているので相当鬱陶しかったかなと思うんですけど、人材のサービスってこうクライアント目線で言うとあんま差別化が分かんなかったりとか、本当におっしゃる通りだと思うんですね。っていうのもあってもういいよってなりますよね。いや本当にそうだと思います。リクルートだからっていうのは正直あまりないですよね。求職者の人は無料でどこでもやっぱり登録はしているので、なので紹介をする人に違いがあるかっていうのは全然そういうわけではないんですよ。そこの差別化はやっぱり難しいんでってなると、やっぱりいかに思い出してもらえるかっていう営業スタイルとしては重要なんだなって思います。
リクルートは独立志向が強い人が多いイメージなのですが、実際にはどうでしたでしょう、はい、私が入社する時も、独立志向が強い人が多いのかなっていうのを思ってたんですけど、意外にそうでもなかったなっていうのが、実際の印象ですね。これは昔と今でだいぶ色は変わってきてると思うんですけど、はい、2014年かな、上場したタイミングで働き方っていうのもやっぱり結構違ってきてて、早く帰れよとかっていうのも普通に言われるようにもなってますし、そこまでこうゴリゴリ独立をしたいみたいな人がいる会社ではないかなと思います、はい、ただ辞めていく人は多いと思います。それはいろいろなこう制度であったりとか、そういったのを含めて結果辞めていく人が多いっていうのは確かにあると。別に多くはないんですね。日系企業とかそういうところに比べたら、確かに独立をしていく人は多いのかもしれないですけど、皆さんが思っている以上には全然いないと思います。普通の企業よりは母数としてはちょっとあるとは思いますけど、割合で言ったらそもそもがめちゃくちゃ人数が多い会社なんで、はい、そうですね。1フロアのブワーって人がいる中で1人いるかいないかとか、多分そういうレベルなんですね。本当にそうですね、はい、あと元リクルートっていう人が多いというか、はい、目立つので独立していくんだなっていうイメージがあるんだと思うんですけど、言ったらなんですけど、別にもうリクルート出身だから優秀かって言ったら全然そうない時代です。めちゃめちゃ耳が痛いいろいろな人がいますし、あれだけ大きくなったっていう、弊害ももちろんあると思うので、はい、もうちょっとだからリクルート出身だから優秀じゃないって言ってるわけじゃなくて、リクルート出身イコール優秀っていう時代はもう終わっていて、なんだけどやっぱじゃあ今の業務内容飛び込み1年やりましたとかっていう話って別にどこでもできる話だったりするんで、じゃあリクルートにいたらそれで成長するかって言ったら、成長具合で言ったら他の企業と一緒だよね、はい、リクルートだから特別なことやってるんだったらリクルート出身が優秀っていうのは分かるけど、採用の最初の段階で優秀な人を集めてるっていう、それだけでリクルート出身優秀ってなったらもうそれはもう無理だよねっていう。カチさんが転職を考えられたきっかけは何でしたか？大きく分けると2つあって、まず1つ目がもともと大学時代に今 の, そのコンサルティングの会社の立ち上げに関わっていたんです、うん、なのでその会社の立ち上げから少しだけですけどリクルートで働きながらも手伝いをしていて、でそれでこう移行していったっていうイメージが強いんですね、うん、っていうのがまず1点目ですね。で2点目に関しては今までの話とちょっと重複してしまうかもしれないんですけど、はい、業務内容的に自分自身の思い描いてた成長っていうのが、うん、ここまで描けないなって思ったのも、正直あります、はい、それは年収もそうですしスキル的な部分っていうのもそうですね、うんうん、学生に人気な企業ですが、どんな人がリクルートに向いてると思いますか？アグレッシブな人がやっぱり多いですし、なんか明るい系の人っていうのが多い印象はあります、うんうん、なので、そういう空気感が好きな人っていうのはまず向いてるなっていうのを思うのと、あと業務的な話をすると1から10まで全部教えてもらえるっていう感じではないので、自走できる人間っていうのがやっぱり向いてると思います。それはやっぱり気持ち的にも多分やりやすいだろうし、肌に合うのはそういう人なんじゃないかなと思います、うん、リクルートでの経験が今の事業に生きていることはありますか？底力みたいなところですかね。やっぱり良くも悪くも最初の電話営業であったりとか飛び込み営業であったりとか、そういったなんかこう泥臭い経験みたいなところっていうのは今の、お客様 の, その開拓であったりとかっていったところにはつながっているので、今は実際ベンチャー企業ではあるんですけど、ベンチャー企業だとやっぱり名前っていうのも全然使えないですし、になると新規営業でガツガツ行くっていったところは今でもすごく生きているところなんじゃないかなとは思ってます、うん、ということで、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。